全日本占地最大的动物园，台湾看不到，进阶巨人角色真实还原，还有混合多达4种动物展示的区域，离猎豹超近距离。那就开始今天的主题：日本横滨动物园霍家皮鞭。5月15到18，口碑 No.1 展昭宠物用品展巡回开跑，首站出发台中国际会展中心，全新展馆广展新体验。Hello， 大家我简之，横浜動物園ズーラシアで広報を担当しております中村と申します。よろしくお願いいたします。翻译绿茶，这里是日本占地最大的动物园，そうです。日本で一番大きな動物園と言われております。只有他们有霍家皮吗？ホカピーは日本だと2つの動物園でしか見れない。もう一つは同じズーラシアを運営している緑の協会があるんですけど、そこが運営している金沢動物園というところで飼育してます。所以就是全日本只有2个地方有，一个就是我们这边，另外一个还是我们这边。横滨动物园占地超大，是日本目前面积最大的动物园之一。园区占地面积约45.3公顷，以世界旅行为设计主题，把园区分成8大区域，100种物种，570只动物。但这个动物园实在是太大啦，比新加坡动物园还要大。如果全程用走的快速逛，也要4个小时。于是本集我们直接锁定非洲区一种亚洲稀有动物霍家皮。除此之外，还有费尽千辛万苦才拍到的北极熊篇，都是在横滨动物园拍摄，超赞赞，一定要来看哦！而这次结合观光的霍家皮篇，是请动物园方帮我们安排所有的行程，接下来会跟着导览员带我们一起参观园内地图。从正门进去的旁边刚好就是一间礼品区，导览员说这是动物园里面最大的周边商品店，决定先去一探究竟。等等搭特别的公车去非洲区，前往礼品区。那园区超级大，等一下我们问一下它的门票，因为我们是我们是走后门进来，没有，我们是特殊馆，不是，我们是先申请啊，是，对，先后走不同通道进来。哦，这个周边商品店是这个动物园里面最大的哦，所以他等一下会推荐我们购买什么？今おすすめはちょうどホッキョクグマが去年の11月の18日に生まれたので、今まさにたくさんホッキョクグマの商品並んでるんですけど、最近だと新商品でホッキョクグマのまん丸クッションが裏表で小さな子供のライトと一緒に乗ってるので、今とっても人気で売られてます。先ほどの話に出ていたオカピのバームクーヘンなんですけど、オカピの型抜きバーム。这是可以吃的吗？これ食べ物です。型抜きできる。ズーラシア限定です。我第一次看到明星动物被做成食物。これもオカピなんですけど、ちょっとバスの形になっていて、中はチョコのクランチが入ってます。すごい，他们有这个长这样子的巴士，酷哦，好可爱哦。对啊，我们昨天才拍的水獭，然后这个是霍家皮，好像神奇宝贝，这个是水獭的，还是绿茶？等一下看绿茶的反应。也买了一些送给频道会员大食王动物之王。我们刚刚已经快速带大家看说必买的东西，那我们现在我们等一下要直接去入口处搭巴士，因为他们到我们要拍的动物那边去要走蛮长的时间。可是他说今天有3台巴士在轮流开，不确定我们会搭到哪一台巴士的。哦，看我们今天运气怎么样。有不同图案。哎，霍家皮，霍家皮是谁呢？运气超好，是刚好是这一台。哇！すごい。ありがとうございます。ありがとうございます。バスの中に忘れ物がないか確認してね。我们要看第一只动物了。简单来讲，就是刚刚坐了一个40分钟的车，不是40元的车，然后大概坐10分钟，所以说看你要不要花这40块，是要自己走。值得。哎，有动物了，有动物了。哎，它靠近了，它靠近了。它的品种是 Elando， 然后它是那个马的好朋友。所以跟越南拉面有关系。なんか中国語の発音で一蘭っていう発音がこのラーメンと全く同じなんですけどラーメンと関係ないですよね。関係ないです。没有关系哦。我刚刚觉得笑话很冷，但不行，只有我冷到。角が生えてると思うんですけれども、オスもメスもどちらも生えます。アフリカの東部から南部にかけて生息していて、でここのサバンナゾーンのエリアの中では一番広い展示場になっていて、可以看这全部放在一起哦，连猎豹也在一起哦。本当だとエランド、チーターとシマウマとキリンの4種類の混合で展示しているような展示場になります。他们这动物领地也太大了。チーターはただ毎日じゃなくて偶数日の日だけ展示を一緒にしていて、で今日はちょっと雨のせいでここにいるのはシマウマとエランド
の2種類が今日は出てます。食べられないですか？他の動物で。チーターよりも大きな動物たちになるので、自分たちが怪我することも分かっているので襲いに行ったりとかしないです。它是放比较大只的，对。ここのその混合で4種類展示しているってお話ししたんですけど、日本の中だとこう何種類かで混合展示しているところいくつかあるんですけれども、4種類の動物をその混合で展示しているっていうところはここのズーラシアのみになります。哦，すごい。从头到尾只有这句台词。要不要讲什么？你快教我其他的。素晴らしい。さっきの同じそうです。同じサバンナゾーンは、いろんな箇所から見ることができるので、先ほど多分向こうの方から見てたんですけど、ちょっと反対側の方へ移動してきて、シマウマなかなか見えないなと思ってたんですけど、ようやく出会いました。ここがリカオンの展示場なんですけど、さあどこにいるでしょうか？找动物是吗？他说因为下雨可能很难看到，是非洲野狗的园区，在那里看到了，走来走去，好可爱，哇，可愛い。は当園では全部で7頭飼育しています。複数のオスと複数のメスでこう群れを作るんですけど、その群れをパックというふうに呼んでいます。で協力して子育てをしています。狩りなどもその仲間で協力して行うので、時速50キロぐらいの速さで狩りを行うっていうふうに言われていて、別名アフリカの狩猟犬っていうふうに呼ばれたりします。リカオンも絶滅が危惧されている動物になります。小明区，长颈鹿先生。哎，这边有一只。哎，真的耶好酷哦！まず雨なので今日は屋内で、なんで今お部屋もあったかくしていて、この室内で今日は展示してます。啊，温度也是控制好的。先ほど撮影していただいたこちらなんですけど、こちらが大体キリンの生後1ヶ月半ぐらいの大きさの実寸大なので、一个月就比简直高了。你戴的帽子还比较矮。これがキリンの首の骨になります。这是纯脖子的骨头。它骨头都快比我高了。移动到下一区中。这是蹄兔吗？还是什么？昔はネズミの仲間だというふうに種類として分類されていたんですけど、今は実はゾウの仲間っていうふうに。大象对对对对对，我还エルブンじゃないと思いますけど、象の牙と一緒で、この上の歯はその鋭い切歯が一生伸び続けるような歯があっていて、でまあひづめのような爪を持っていたりだとか。蹄兔它是现在在日本很热门的宠物哎。そうですね。数少ないですが、いるにはいるみたいです。哇，好帅，好可爱哦！它躺在睡觉。哎，但是这边是只有展示模式，还是公司也可以进去？当園では4頭メスライオンを飼育してるんですけれども、そのうちメスのこちらニノっていう名前の今オスがそれぞれ3頭飼育しています。猫科の動物の多くは基本的に単独の生活をする猫科の動物だと多いんですけれども、その中でもライオンはプライドって呼ばれているそういう群れの形を作って生活しています。公司在睡觉吗？它取代你成为暖女。ここがチーターの展示場になります。天哪，吓到哎！这是我目前看过最近的。でも今日は雨なので、ここがちょうど屋根があるので、ちょうど雨宿りでここで休憩していたのかもしれないです。下雨也是有好处的。そうですね。今日はまたラッキーなことに目の前にいてくれました。哇，这里有几只啊？它总共有3只。今天就有出来一只。对，今天有一只叫 Egiputo，她是女生。优雅哎，好可爱哦！为什么这样看我们，然后完全没感觉啊？就被萌到了。大家可以去看猎豹片。它在后面，在后面，在后面。啊，看到，这里，这洞。他们这个看起来好好吃。你在去哪里啊，徐博？他已经跑去吃东西了。啊。園内3カ所のレストランあるんですけれども、その中の一つのここがサバンナテラスっていうレストランです。因为我们在非洲区旁边，所以它这边的所有食材就是跟非洲相关、非洲有名的，然后很受欢迎的。哦，这是非洲相关的。我吓到，我以为是日式的。非洲相关的，是不是有那个世界排名前10名最美味的非洲料理，就是在这边最推荐的。哦，我来先吃非洲料理，全点。哦。先吃这个大口鸡肉，直接拿起来啃，那蛮特别。很非洲吗？我没有吃过非洲料理啊。这个就是 barbecue 吧，哦，它有个香气在。
它的肉虽然有一点干，但是它外面很香，它鸡汁超多，然后它的香料没有盖过它鸡本身的甜味。哎吼，但是它看那个酱呢，你以为是咖喱，它吃起来是清爽，番茄果香的感觉一，点点辣，我觉得还蛮好吃的。很会讲，我会讲，好像好好吃。它的那个饭是会让你觉得有点姜黄感，但是又不是那个感觉，可能是非洲海南鸡饭。评分的结果是1、3、4。大家可以来吃吃看。准备去看货加皮。万众期待的欧卡皮鲁，它已经在後面等我们。噔噔，哇，它长得真的很有趣。我第一次看过哎，这么近距离看到，所以现在是在什么区？アフリカの熱帯雨林というゾーンです。它是这边的饲养员，他叫福吉沙瓦桑。他现在受欢迎原因是因为大家不知道看过《进击的巨人》，里面好像有出现这个动物，对，所以后来就被大家广为人知这样子。そうなんですか？出てるんですね。货加皮的别称。カピの別の読み方は森の貴婦人とか、森の馬って言われたりもしています。货加皮是生活在非洲刚果热带雨林中独特的草食性哺乳动物。哦，所以它是马吗？最初に発見された時にやっぱり発見者がシマウマの新種って思ったぐらい非常にお尻の縞模様がしましまなので、シマウマに似ているので先住民の方たちはもともと森の馬っていう風な感じで呼んでいたそうで、その後研究してキリンの仲間っていうのが分かったんですが、そのままなんか言い伝えられてるみたいです。キリンの仲間はもうキリンとこのオカピの2種類しか動物がいないので、なのでちょっと体の形はあんまり似てないんですけど、貴重なキリンか2種類って感じ。货加皮这个名字是怎么来的？オカピは先住民の方たちがもうオカピって呼んでたみたいで、森の馬って意味みたいです。でそのままオカピっていう名前にしたみたいです。哦，所以我们就可以直接叫它森林的马这样。对。我很好奇它的名字。バカーリという名前です。オスですね。角があるのがオスなので9歳です。バカリ这个巴卡里名字，马怎么翻呢？バカリとかは特の意味とかありますか？スワヒリ語で名前が付けられてるみたいで、バカーリが有望って望みがあるっていう意味ですね。彼が生まれたのがアメリカにあるタンパローリーパークっていう動物園なんですけれども、そこでも命名名前が付けられているので、そのままの呼び方でこっちでも呼んでます。模様が全然違うんですけど、このバカーリの模様がすごく一番細かくて綺麗な模様をしてます。これがすごい特徴的な模様で、みんなそれぞれもうちょっと太い線の子もいたりとか、ちょっとぐちゃぐちゃってなってる子とかもいるので、お尻だけでどの子っていうのもすぐ見分けができるぐらい特徴的です。屁股认人，哇塞！お尻で見たらすぐどんな子でわかりますか？わかりますね。本当それぐらい特徴的な模様をしてるので、左のお尻、右のお尻それぞれの模様をなんとなく覚えてるので、顔見なくてもお尻の模様で誰かはわかるようになってます。货加皮的寿命寿命がだいたい20歳前後って言われてます。世界の動物園で一番最高齢、一番上の子は33歳という記録があるので、哦，33岁很厉害。一応日本でも今29歳のオスがいるので、その33歳の最高齢の記録を抜けるといいねっていうので頑張ってます。货加皮的特征，まずですね、馬に似てるんですけど、舌がすごくキリンと同じで長くて、今もペロペロしてますけど、長く伸ばすとだいたい40センチぐらいの舌があるので、还可以到50公分。それで目の掃除とか、あとはオカピ同士耳を舐め合ってコミュニケーションを取ったりもするので、そこがやっぱキリンと非常に似てるところかな。他是说他的舌头，他可以一瞬间转过去，然后舌头很长的填到背，所以他背后也可以自己用舌头整理到。爪の数がキリンと同じで、そこで馬とキリンの仲間が大きく分けられるんですけれども、1本なしに2個ついてるっていうのが特徴です。もう一つは体の表面が茶色い油が出ているので、手で触ると茶色くなります。好可爱哦！体触るとこんな感じで茶色い油がくっつきます。开始出来的时候，我想说他手怎么那么脏？原来我误会他了。你们应该要跟他握个手，握手就可以摸到货加皮了。货加皮也只有幼年时才有鬃毛，它那个脚有点像长颈鹿啊。鹿とかは1年に1回ポロって全部落ちるんですけど、オカピとキリンの角はもう頭の骨につながっていて、もう一生のものなので、折れてしまったりするともう折れっぱなしになってしまう角です。
它会反应那么短吗？そうですね、長い子でも15センチぐらいで止まってしまいます。脚作用型。オカピたち一頭一頭縄張りを持って生活をしているので、例えばその縄張りに違うオスが入ってきた時に、角を使ってちょっと喧嘩闘争する時に使ったりしてるみたいです。所以这边2只以上就会打起来。そうですね、特にオス同士、オスを2頭にするとやっぱり自分たちの縄張りにお互い入ってくんなっていうので喧嘩をするので。脚还可以分辨公母。そうですね、角を見れば大体子供でも1歳から角がオスは出てくるので、なかなかいいですね。但是没东西，它只在吃什么？なんか多分舐めてる感触が結構下の上が猫の下みたいにザラザラしてるので、按摩舌頭就对了。そうですね、そうだと思います。它头还是跟长颈鹿蛮像，很矮的长颈鹿ね。来喝水哦。耳朵很厉害。そうですね、かなり物音というか耳はいいので、森の中で、彼らの天敵がヒョウとか近づいてきたりとかですね、足音を聞いてすぐに逃げられる。霍家皮的叫声，鳴き声はもうこの鳴き声を出す声帯っていうこの喉にあるのが、その鳴けるようには発達してないので、なんか吐く息、ケフケフケフって声というよりかは息の音で向こうにいるオカピを呼んだりとかっていうのはしますけど。霍家皮平常吃什么？普段はもう本当主食がこういう木についた葉っぱなので、ちょっと今日はこの葉っぱ不人気なんですけどいろんな5種類ぐらいの木の葉っぱを主食として食べていて、それと一番この三角形のカゴの中に入ってるのが、あれが牧草って言って時々食べられるようにセットしてあります。会挑吃。葉っぱ、枝はなるべくその木が生えてるのに合わせて筒に刺してゴムバンドで固定してあげると、結構引っ張りながら食べるので、固定をしないと落ちちゃうんですね。落ちると食べなくなっちゃうので。怕脏还是？他喜欢就是边拉边吃喜欢那种撕扯的感觉。あそこに今。这个是他1岁的小朋友，哦，它宝宝。4月の30日に生まれて。这只是爸爸。哦，这只是爸爸哦，所以是妈妈跟宝宝在一起。そうです。お母さんと子供が今一緒にいます。那繁殖成功蛮厉害。そうなんです。本当にオスとメスがいいペア、相性が良かったっていうのもありますし、ちょうどお互いペアになるいいタイミングだったのかなとは思います。是在看他宝宝是不是？今多分そうですね。この柵越しに子供の存在分かってるので、なんとなく挨拶しに行ったりとか、何してるのかなってちょっと見に行ってると思います。公的是愛宝宝。いや、オスはですね、もう全然育児は参加しないので、自分の子供っていうのが分かってるかどうかはちょっと分からない。不是说2只公的可能会打架，如果是他小孩也是公的，他肯定会跟小孩打架。そうですね、もう大人に大体2歳3歳ぐらいに大人になるんですけど、おそらく多分オス同士だと喧嘩になると思います。谢谢。我今天真的太棒，你们应该是没有听过这个动物，对不对？第一次听到，我连念都不会念。霍家皮。问一下，它门票多少钱？大人800块，学生300，小学生200，没有上小学的免费。今日紹介したところが全部で8つのゾーンからこの園内出来上がってるので、本当にちょっとの一部しか今回皆さんにお伝えすることできてないので。这个拉出来是宝宝哎，超可爱的，太多了吧？你买走了，所以就没有送。你本来可以省一笔钱。全台最优质展昭宠物展即将在5月15到5月18台中国际会展中心，现场有3大主题活动，邀请毛爸妈们一起参与。爱兔与天竺鼠区现场举办兔兔与天竺鼠认养活动，爱心义诊、剪指甲、剃毛、牧草吃到饱等丰富活动。兔奴猪友们赶快一起来玩吧！毛孩健康诊疗室现场有专业兽医师驻点，为全猫进行基础理学检查，名额有限，线上抢先报名，千万不要错过。没有报名到也可以现场询问候补哦。PIDA 毛孩健康舒压按摩区针对宠物健康舒压也特别规划经络按摩跟植物草本球按摩服务，锁票期限到5月14号晚上11点59分截止，可以暂停影片扫描画面中的 QR code， 免费锁票快速入场。5月15到18展昭宠物用品展在台中国际会展中心等大家来参与，这一次是在台中中央公园旁边的新展馆，毛爸妈们千万不要跑错哦，也记得要在展前完成锁票，在入口处出示完成锁票 QR code。快速入场超方便，是在训练直升机的时候受伤，对，是有点严重，但是这很严重，尿尿了。他在展示他的排水功能，就是一边在辛苦的擦尿，一边同一个空间2样情。房子都写的，其实他们也不好搜索，就是待命这样。有一个地方是已经有人进去搜索过，已经过世了几天了。